タラララララタラララタララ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 ラはい、やり直しました。まだ100人しかいません。なあ、ラブラブじゃん。今日は日曜日なんで。小さなお姫様も寝てるよ。恥ずかしい。恥ずかしい。映ってないし。私ないかも、コロナ多分。花火が引く。ピアスのせいで歯が目立つ。チラッとお隣見たいなって。ダメ。Not today. Not today. Not today. Where is the video we're looking for? What you looking for? タイラーのね、結構面白いんですよ、こいつ。え、じゃあウェンだって。ん？じゃあウェンだって。I don't know。 男といるとブリブリしてるね、ジュリちゃん。当たり前じゃん。デレデレしてんだよ。普段を知ってて言うの、そんなこと。普段知らないでしょ、多分。インスタライブ上のさ、クールな、なんかこの毒舌なジュリしか知らないから。毒舌。子供の前ですごいね。普通だよ。日本はあれだよね。違うか。すごいじゃん。怒ってるよ。And Portuguese. こってるじゃん。隣の方の顔みたいです。 Not today。 どんどん増えてる人が気になるんだね、みんな。すぐ消す音楽。早く消さないと言えばいいよ。何じゃ、消えちゃう。で、ミアはだって別にわかんないもん、そんなの。
いや、赤ちゃんだから。一部だけでも手Yes. Hum? Não entendi. Tá doendo a cabeça. Que é no YouTube, cara, né? Estamos haciendo un vivo, pero sin sacar su cara de él. Y la gente. ¿Tú qué le hace renegar? バカやってる。うん、梅食べれる？No。アナゴ。じゃあ酸っぱいチューだけど大丈夫？うん、今日はもうダメ。あ、もうチューできないってこと？梅干し食べたら？梅干し食べたらできない。うわ。迷わず食ってるし。¿Ahorita? ¿Tan tempranito? Chao. Yo también. No acredito. Já virei um pai rapidinho, né? Aí segui. Aí, ó. Não tava nem pensando nisso. Nele não. Hazukashigatteru. Né, mayotteru. Ah, kawaii! Mata está, né? No chiu da yo. 確かにもうチューだわ。え、チュー？やばい。うわ、梅干しが。うわ、そんな嫌がる？梅酒大好き。梅酒ソーダ。見せません。梅の匂い。何見てんの？メメ？メメスみたいな。メメってます。メメってる？米返してるよ。
妹ちゃんからモールの妹ちゃんからボイスメッセージ来てるからそろそろ切らないと。ありがとう。何よか。うまっ。コメント読んでるよ多分。こうやってこうやって読んでる。俺が？うん。客観的に見たら、ミアは幸せにするから大丈夫。また妊娠しただって。あ、これ妊娠中めっちゃ食べてたから。は。いい音だよね。娘は一番でしょ。で娘の愛と好きな人の愛違う。愛情が一番とか二番とかじゃない。歯の矯正ね。どの辺が一番なの。だから1番とか2番とか番号じゃないんだよね。難しい。ピアス染みないよ。化粧しない今日だって家から出ないもん。どこが好きなんだろう。どこが好きなんだろう。どこが好きとか言われると分かんない。逆にどこが好き。昔から知ってるけど、めちゃくちゃちっちゃいところからなんか言える、なんかちっちゃいことだけどそういうところも組めるってなると、うん、数えきれないなんか大きく言えば普通に性格とか顔とか体とか、うん、なるほど。ジュリはギャップとかが多くて好きかな。ギャップめっちゃギャップ、いろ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 と。どうなってる。こうなってる。似合ってる。似合ってるよ。体って何やって。でも性格めちゃくちゃ合うよね。うん、俺が勝手に思ってるだけかもしれないけど。合うよ。合うよね。うん。うちら似てるし。325人いるんだ今見た。年下また年下って言われてる。
同い年。同い年です。デートはね、プール行ったよね。うん。あと、買い物。今度行く。うん、映画館。基本なんかだらっとしちゃうよね、二人でいるときは。家が落ち着く、うん、アイス食べたり。子供寝ちゃってるもん。そう、みんなでプール行った、子供たちと。この間新大久保デートもしたしね。あ、そうだね。めちゃくちゃうまかった。美味しかったね、また行かないと、うん、トッポギでも重かったのはちょっと。まあね、俺が食ったやつ。なんか、あれやね。この二人が落ち着いてる感じめっちゃ好きで。落ち着いたよね、うちら。昔に比べたら。いや、離れた瞬間めちゃくちゃ喧嘩するじゃん。家の外一歩出たらもう喧嘩始まる。携帯の中でも喧嘩だよね、全部。やめてよ。おお、何何、怖い。蜂だね。蜂すごい近づくじゃん。インターホン。何やってたあれ。気持ちよさそう。うん、ブラジル行くよ、一緒に。ジュリちゃん嫉妬するからね、だって。そう、そうだよね。ジュリだけじゃないよ、でも。え、二つ持ってるよ、ほら。買ってくれた。うん。ケバいジュリちゃんが好きだったのに。いや、家の中で化粧しないでしょ。まあ、タイミングでしょ、また。嫉妬してるジュリちゃんも可愛いね。絶対可愛くないよ、嫉妬してるジュリ。マジもうずっとプンスカプンスカしてるから。プンスカプンスカ、ね、プンスカプンスカしてる。これがストロベリーウォーターメロン。そっちがストロベリー、あ、違う、ラッシュアイス。ラッシュアイス。この味じゃなくて本当は他のやつが良かったけどね。そう、家落ち着く。出かけるけどね、普通に。ラウジンヤから連絡来てる。あ、俺が、そう、私返してないからさ、ライブしてるから返してないから返してあげて。ご飯も温めたよ。ヘビアン。カッカー。アンジェクスター。アンジェクスター。そっから、うん、もう、vem aqui, a gente tá com fome já. Já se esquentou. Yeah. ライブしてんの。ライブしてるって。だから返せないって。先に食べちゃう。Entendi. Mas você vai vir hoje ou não?待ってるね。うん、ちょ、うん、早きんの。声がイケメンそうだって。1年、まあできれば1年ぐらいブラジルでも何にもしないでひたすら毎日海入る生活をしに行きたい。俺はミヤ連れてって。行きたいね。
ジュリちゃんトロトロだって。何トロトロってトロトロって何、とろけてるってこと？とろけてる？いや、のろけ、のろけてるよ。のろけてるんか。のろけ、のろけ。多分女しか見てないんじゃない？これ。男で絶対つまんない。これ見るの。確かに男絶対見てないでしょ。これ。ね、下ネタやめてくんない？やばくね。笑ってんの。そんなことないよ。めっちゃ怒ってるじゃん。ありがとう。もっと濃いチューして。いや、それはもうね、あのカメラ上では映せないですよ。そんなね。いつかね。いつかカメラですんの？カメラですんっていうか、ライブ中にする。怖くない？引かれるよ多分。みんなドン引きしちゃうから。彼氏さんちゃんと SNS でのろけられる人ですか？なんかね、ツイートとかそういうのしないよこの人。ツイッターやってないっしょ、そもそも。やってないね。冗談言うんじゃねえよ。何その冗談、やばいじゃん。いや、私ね、あの年上が好きとか年下が好きとかないんだよね別に。前年下が好きだったけどね。好きになった人が好きかな。もうマジで別に相手が60歳でも。60歳やばくない？好きだったら別に年関係ない。やばすぎ。でもん、何やってんのマジで。このめめやばやばいよね。結構ストレートに言ってくるよね。お前年下好きって言ってたじゃん。そうかもしれない。どういう状況？でもタメだよ。性格良さそうだって。設定良くない。ジュリより性格悪いよ。多分お互い多分めっちゃ似てる。だって私のインスタライブとか見ても何も思わない人だからね。やばいよね。情緒不安定なところとかもめっちゃ当ててるし、めっちゃ怒ったりもするから。どんなことで喧嘩するの？くだらないよね。くだらないかな。くだらないのかな、わかんない。くだらなくないかもしれない。くだらない、まあ普通にくだらないかもしれないけど、なんか向きになっちゃう、ね、広げちゃうよねそっから。うん。そう、広がっちゃうの喧嘩が。俺が謝ってもすぐに放り返してくる。そうなんだよね。どっちが喧嘩強い、どっちが喧嘩強いとかないよ。もう死んでも女は殴らん。別に殴んないよ、もうのこと絶対。でもこういう風に、あお、あお、あお、あ、あ、痛いよ。めっちゃ痛いじゃん今の。すごいじゃん。まあ、そういう感じでは殴られるかも。ジュリのピーチが好きだから。セックス素直だってしてないよ今。
超言われてるじゃん、ジュリちゃん。そう、じゃもうしたんだよって。わからない、それは未定です。だってさ、公開したところでみんなだってなんか変なこと言うじゃん。別に気にしないけど、俺はそういうの。もう気にしないもんね。ピーチが言い方、ピーチが好きって言い方、スコだって。エチエチムードだね。そんなことないよ、チルだよ。いいよ、そんなコメントは。ほっといて。ほっとけ、ほっとけ、ほっとけ。ホットケーキ。ホットケーキ。もうみんな本当にね、変なコメントすんのやめな、本当に。お互い嫉妬深いんだから結構。見て。うん、激しいけどね。でも、毎回するたびになんか新しい発見があるよね。そうだね。SNS に載せてほしいって言ってくる彼女がいますが、自分は SNS に自分の彼女を載せる理由が分かりません。どう伝えるのが正解ですか？はい、男なんで男が答えてください。SNS に何？載せてほしいって言ってくる彼女がいますが、自分は SNS にって。知らね、二人で考えて。私よりもさっぱりしてるわ。二人で考えてとか。お昼のライブで嫉妬してたジュリちゃんも可愛かった。イエイ。ジュリはずっと可愛いから。可愛いなんてもんじゃない。よし、ライブやめよう。ちょっとそんなに言われたら。ご飯食べよう。ご飯食べようか。うん、お腹すいた。バイバイ。じゃあねー。